Diesel car, electric engines, and diesel engines to take the place of steam in the company.
い、兄弟感動の再会どうぞ。お母さん、これだろ。どれだ。
magazine facility. If you wish to smoke, please do so in the designated smoking space. Thank you for your cooperation, and please enjoy the rest of your visit to the Kyoto Railway Museum.
ます。大変長らくお待たせいたしました。ただいまより模型列車の運転を行います。運転時間は約15分です。この模型上では実物の車両の約80分の1のサイズの HO ゲージと呼ばれる模型を使って運転いたします。走行する模型列車の音も合わせてお楽しみください。まずはじめに列車の止まっているところをご案内してまいります。各駅に着いております。明かりの色にご注目ください。ジオラマ中央オレンジ色に光っております駅は在来線駅です。その奥新幹線ターミナル駅は水色に光っております。ジオラマの右手前緑色に光っております駅は私鉄線中央駅です。近くの海沿いで青く光っている駅は貨物線ターミナル駅、さらに奥で紫色に光っておりますのが新幹線中間駅です。今回は山陽新幹線全線開通50周年を記念し、山陽新幹線の車両をメインにご紹介します。新幹線出発進行。新幹線ターミナル駅から2本の L700 系新幹線電車が出発しました。左側に出発した青い帯の L700 系は主にのぞみ、ひかりとして、また右側に出発した水色の N700 系は主にみずほさくらとして山陽新幹線を駆け抜けます。続いて在来線駅から右に向かって151系電車が出発します。151系は山陽新幹線の開業前に在来線特急のツバメや鳩として関西と広島や福岡を結んだ車両です。続いて在来線駅から左に向かってスーパーハクトが出発します。2007年にデビューした L700 系は山陽新幹線で時速 300km で営業運転を行い、主にのぞみやみずほとして活躍しています。のぞみとして活躍する N700 系は当館のスカイテラスから見ることができます。ぜひ新幹線の走る姿をお楽しみください。新幹線中間駅からは500系新幹線電車が出発しました。500系は現在こだまとして山陽新幹線の各駅をつないでいます。また近年はキャラクターとのコラボレーション列車も運行しています。
500系は日本で初めて時速 300km で営業運転を行った新幹線車両です。空気抵抗を減らすため円形に近い断面になっています。ぜひ本館1階の車両も確認してみてください。在来線から右に向かって223系新快速電車が、左に向かって581系特急型電車が出発します。581系電車の車内は昼は座席、夜は寝台になるシートが採用されています。在来線の山陽本線を通って関西と九州を結んだ車両です。新幹線の2つの駅から新幹線が出発しました。新幹線中間駅を出発した300系新幹線電車は1992年から初代のぞみとして活躍した車両です。新幹線ターミナル駅を出発した700系新幹線電車は鴨の橋のような先頭形状が特徴です。在来線駅からトワイライトエクスプレス水風が出発します。トワイライトエクスプレス水風は京都を通る際、当館からも走行する姿をご覧いただけます。ぜひ見かけたら手を振ってみてください。ジオラマ左奥、山の上にある山岳線駅から銀色のディーゼルカーが出発します。この列車は大阪と鳥取を結ぶ特急浜風です。この列車はこれよりスイッチバック駅を経由して山をゆっくり下っていきます。海沿いにある貨物船ターミナル駅から貨物列車が出発しました。続いて2つの新幹線電車が出発します。新幹線中間駅を海の方に向かって出発した黄色い新幹線は、線路や架線、信号設備などの検測を行う新幹線のお医者さん、愛称はドクターイエローです。新幹線ターミナル駅を右に向かって出発した車両は初代新幹線のゼロ系新幹線電車です。山陽新幹線が福岡県の博多までつながった50年前、全ての車両がゼロ系でした。当館のプロムナードでは1964年の東海道新幹線開業時に作られた4両をご覧いただけます。
私鉄線中央駅から南海電鉄の特急ラピートと京阪電車の8000系電車が出発します。夜がやってきます。在来線の駅から寝台列車が出発します。ブルグリーやブルグリー、最終の新幹線が駅に着いた後も目的地に向かって寝台列車は走り続けます。山陽新幹線は新大阪駅から兵庫、岡山、広島、山口を通って福岡県の博多駅を結びます。距離は 553km、 のぞみがおよそ2時間30分で駆け抜けます。最後に2つの新幹線 N700 系とドクターイエローがビューンとジオラマを駆け抜けていきます。山陽新幹線は2025年3月に全線開業50周年を迎えます。これを記念して企画展を開催しています。山陽新幹線50年の歩みや活躍した過去の車両などを紹介していますので、ぜひ本館に入り企画展示室へお越しください。これをもちまして今回の鉄道ジオラマは終了いたします。ご見学いただきましてありがとうございました。どうぞこの後も館内ごゆっくりとお楽しみください。本日は京都鉄道博物館にご来館いただきまして誠にありがとうございます。この後1時30分より約15分間の鉄道ジオラマの運転を行います。今回の上映プログラムは山陽新幹線ビューンとジオラマです。ジオラマの運転に先立ちまして、当館のキャラクターである梅鉄がジオラマを紹介する映像をご覧いただきます。正面奥の映像にご注目ください。いやー、ほんまやね。